本を突き動て。
剣となれ。みなぎってきたぜ。陶器の渦よ、巻き起これ。者の剣となれ。かの者の剣となれ。
ニコリスは、おそらく、レディン。ディゴス兵か。ここからは私も。はい。共にニコリスといよいよですね。ああ。全軍進軍せよ。ランスサブには、まだ遠く及びません。回復したディゴスと共に、ナーゲと闇の軍勢を打ち破ったレディンたち。かの者を守る盾となれ。かの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。かの者を守りたまえ。かの者を守る盾となれ。かの者を守る盾となれ。